今確信したよ。吉野と結婚できる男なんて俺しかいないし、俺と結婚できる女なんて君しかいない。吉野かわいいな。吉野大好き。おはよう吉野。やっぱり笑ってる顔が一番かわいいね。あんま近づかんといて。俺がこの世で一番君のことを愛してる。俺以外の男と一緒になってもうまくいかない。絶対に。もし万が一私があんたに惚れるようなことあったら、このまま東京に住み続けたるわ。けどそんなもんで私が惚れるわけないやろ。吉野のこと頼んだぞ。あの人は俺のもんでもお前のもんでもないんじゃボケ。可愛いからってこうてたら成長しきった時に食い殺されんで。あんたと一緒に暮らすんも別にええかもな。僕はソメイヨシノに用事がある。俺にはヨシノがいればそれでいい。